今日も領主生活を頑張っていこう。今年も冬がやってきて、あたりが銀世界と化したぜ。冬はパン作りのシーズン。農家の人たちが、収穫した小麦を脱穀してくれているよ。叩いて頬を落とすストロングスタイルだな。こうして取れた穀を風車で粉にして、最終的にパンに焼き上げるのだ。しかしよくよく考えると、何食ったら粉にしてから焼くなんて発想が出てくるんだろうな。それこそ小麦でしょ。ちなみに現在のインメンリウスの人口は101人。世帯も30を超えているよ。いつの間にか大台の100人を超えていたか。しかし、町の発展はこの程度ではとどまらないよ。もっと人口を増やすためにこの休耕シーズンに新しい畑を増やしておくよ。インメンリウスにはまだまだ小麦の栽培に適した土地があるからな。農地は休ませながら使うから、畑を多くすることで毎年安定した小麦が収穫できるのだ。畑を休まずに連続で使うと、土地があっという間に痩せて小麦が取れなくなるからな。これぞ SDGs よ。それとはまた話が違うと思うがな。農作のおかげで食料庫の中身も充実してきたよ。これまでは蜂蜜とベリーのツートップだった食事だが、ここに来てパンが主役に躍り出たな。穀はまだたくさんあるから、冬の間にどんどんパンが生産されるよ。まさに冬のパン祭りだ。お皿がもらえそうな祭りだな。食料庫にはまだ空きスペースがあるけど、倉庫と同じく今のうちにアップグレードをしていこうと思う。食料庫は大きい穀倉にアップグレードできるぜ。これで2500個の食料が保存できるようになるよ。外に放置された食料はあっという間にダメになるから、少し早めのアップグレードがちょうどいいな。というわけで早速大きい穀倉を建ててもらおう。大きい穀倉の貯蔵量は2500個。相変わらず桁違いの進化を見せてくれるな。この一つで住民全員分の食料をしまっておけそうだね。と、話をしている間に完成したな。これが大きな穀倉。大きさは過大に見積もっても食料この2倍なのに収納力は5倍になっているという摩訶不思議。やめんか。多分地下があるんだろ地下が。大規模な農園ができると一気に領主の土地っぽい雰囲気が出たね。まあ領主は領民に土地を貸して、農耕をさせる存在だからな。そしてこの畑の大きさに比例して、町も大きくなっているのだ。私の家の近くに、新たに5棟の民家を建設したよ。農業の規模が広がればそれだけ耕してが欲しいからな。それにまだ開放していない裏には施設がある。ここに建てた家の何棟かは、裏庭を開発して工房に進化させていく予定だよ。食料の生産は十分で豊富な鉄のおかげで産業も活発に行われている。まさにインメンリウスの未来は安泰だ。本当にそうか？一つ延々と消費し続けている資源があるぞ。そんなものあったっけ？これを見てみろ。これは仕事中の木こりだね。燃料の確保のために、木こりたちは響きの伐採を続けている。そのせいで町の周りの木がなくなっていってるんだぜ。む、確かにそうだね。まあ木がなくなった土地では、若木が生えてくるんだが、それだけで今後の木材や薪を賄っていけるかは不透明だ。確かに10年くらい経ったら森が失われるかもしれないね。だから、取った分の木は私たちの手で育てるべきだぜ。よって、次にこの施設を建設しよう。森林館の小屋、指定した区画に、労働者が新しい木を植えます。植林か。確かに勝手に生えてくるのを待つよりも人為的に植えた方が早いね。この森林館の小屋を町外れに建設して、植林活動に勤しんでもらうぜ。環境保護は気持ちいいぞい。森林館の小屋、完成。早速植林を始めてもらおう。いや、冬場は地面が凍っていて植林ができないんだ。だからスタートは春からだな。そうなのか。ま、あと少しで3月になるし、時期に植林が始まるさ。領主生活4年目の幕開けは、植林と共に始まった。森林館に任命された領民が、スコップ片手にやってきたな。早速苗を植えてくれているね。こうして植えられた苗木が将来的にこの町を支えてくれるのだ。みんなで手分けすればあっという間に森が復活しそうだね。ああ、これで燃料や建材不足に悩まされることはないだろう。森が再生すれば、永続的にエネルギーが得られる。つまり、永久期間。ってこと？違いますね。
春になったことで今年も耕作が始まったけど、相変わらず農家の人は手作業で畑を耕して大変そうだ。農業が活発になってきたし農耕関係の技術を開放したいな。すればいいじゃん。いつするの？今でしょ。今は開発ポイントがないから無理なんだよな。今できることと言ったら、余っている人手を農作に回すってことくらいだな。ちょっと待って。町は大きくなっているのにまだ開発ポイントがもらえてないの？見ればわかると思うんだが、次の居留地レベルの条件がハードルが高くなっていてな。次からはとうとうレベル3の生活区画が求められるようになったんだ。住宅をもう一段階アップグレードしていく必要があるのか。レベル3の生活区画を作るためには、住民のさらなる要望を満たしていく必要があるんだが、これがなかなかに難しい。でもこの家の情報を見ると、残す要求はたったの2つだけじゃないの。衣類をもう1種類提供するのと、あとは酒場を建設するだけだよ。衣類は求められるレベルが上がっているんだぜ。これまでは革やリネンなどの生地を提供するだけでよかったが、ここに来て、靴、衣服、マントといった製品に仕上げたものを市場に流さないといけなくなった。一手間加える必要が出てきたというわけだね。だが衣類の需要はまだいい方で、ボトルネックになっているのが酒場の建設だ。酒場なんてすぐに建設できるじゃないの。建設はできるが、酒場は教会と違って商品を提供する必要がある。つまりエールを生産する必要があるんだぜ。エールは飲むもの、作るものじゃないよ、消費者気分か。とにかく、エールの生産のためには、どこかの民家を醸造所にして、そこに麦芽を提供する必要がある。麦じゃなくて麦芽を提供するのか。麦芽は麦芽製造所に大麦を運び込むことで作られる。しかし問題は大麦でな。この辺りの土地は大麦の栽培に適していなくて、収穫効率が 20% 台ならいい方というありさまなんだ。原料の生産量が乏しい上に、いくつもの工程を経てやっと酒場が機能するようになるのか。確かにこれは大変だ。交易所で注文もできるが、大量の金を溶かすのでやりたくはない。これが未だに酒場の需要を満たせない理由だぜ。でも、このままでは町の成長は頭打ちだし、いつまでも放置するわけにはいかないね。ああ、だから今年は大麦の栽培をしている。最終的に出来上がるエールが少なくても、一時的には需要を満たせるはずだ。その間に住宅をアップグレードして、居留地のレベルを上げてやるぜ。それではレベル3の生活区画を作るために頑張っていこう。一棟でもレベル3にできればあとはトントン拍子でいけるはずだ。インメンリウスの開発はここが山場だ。しっかりやっていくぞ。まずは衣服の生産体制を整えていこう。住宅の一つを仕立て屋にしていくぜ。仕立て屋では衣服、マント、キャンベゾンが生産できるよ。キャンベゾンは衣類じゃなくて防具になる。余裕ができれば生産して民兵に配りたいね。仕立て屋が完成したぜ。それでは何を生産するか決めていこう。む、これはまずい。衣服とマントの作成には染料が必要になるようだ。染料なんて持ってないよ。染料はベリーを潰して生産する。人口増加傾向にある現在、なるべく食料を消費したくはないな。リネンの生産のために雨を栽培しているんだけど、いきなり衣服の生産に暗雲が立ち込めてきたよ。まあ、雨の収穫まで時間はあるし、染料のことはその間に考えておこう。お次は酒場を建設するよ。エールのない酒場なんて張り子の虎もいいところなんだが、維持費もかかるわけじゃないし、先に出店場所を決めておくぜ。建設場所はここでいいや。ギリギリ町の中心、1.5 トーチといったところか。酒場はテラス席をしっかり完備しております。というかテラス席しかないがな。おや、テーブルの上にあるのは、リンゴだ。なんでリンゴが？一体どこから生えてきた？妖精さんのプレゼントだと思って受け取っておきましょ。エールの原料となる大麦は、順調に育っているようだな。おお、むっちゃいっぱい育ってるやん。土地が適していないと言いつつこれは豊作の予感。9月になって収穫が始まったぜ。さあ、一体大麦はいくつ収穫できたかな？ 100 個は硬いかな。未収穫分も含めて20個だな。なんでや、こんなに生い茂っていたのにたったの20個ってどういうことさ。それだけ実っていなかったってことだよ。ちなみに収穫量が少なくても刈り取りは時間をかけて畑の隅々まで行うぜ。
まさに労を駆使して息少なし。何気に山の収穫量も17個と血を這うレベルで、衣服の生産もまずいぜ。こんな調子で本当に町の格を上げられるのかな。ま、少ないながらも大麦を確保できた。次は麦芽製造所を建設して、大麦を麦芽にしていこう。ビール作りっぽくなってきたね。建設場所は養蜂場の向かいにしておくぜ。あとは建設完了まで待つとしよう。麦芽製作所、完成。領民に命の水を届けるために、早速作業員を配属したよ。麦芽作りを担当するのはニッケルさん一家。着任早々収穫された大麦の元に向かっているぜ。雨にも負けず、風にも負けず、まっすぐ大麦を見据えて歩き続ける。雨風といえば、収穫した農作物は一旦畑に集められるから、風雨にさらされて傷みやすいんだぜ。あ？農民たちはのんびりしてないで、早農場主の家にしまわんかい。ただでさえ少ない大麦が傷んだらどないすんねん。農民への文句は後回しだ。今は麦芽作りを見守るとするぜ。ニッケルの奥さんが作業をしているね。下で火を焚いているから多分あれは焙燥だな。大麦の発芽を止めて乾燥させる工程だね。この焙燥の加減によってビールの風味が決まるのだ。美味しいビールを作ろうと、ニッケルさんの職人技が冴え渡っているね。さっき任命されたばかりなのに職人技とは一体。さて、麦芽の製造が始まったし、次は醸造所を建設しよう。醸造所は裏庭の拡張で建設できるぜ。栄えあるビール職人はフィンツさん一家に担当してもらうよ。まあ製造するのはビールじゃなくてエールなんだけどな。エールとビールの違い。それは、血液型が A 型の人が作るとエール、B 型の人が作るとビールになります。ならねえよ。さて、完成した醸造所で早速エール作りが始まったな。これは麦汁を混ぜ混ぜしているところかな。ここに酵母が入って上面発酵することでエールが出来上がるぜ。エールが完成したようで、樽詰めされて運ばれ始めたよ。こうやって転がすことで一人でも運べるんだから、樽はよく考えられた容器だぜ。しかし、一体この樽はどこから湧いて出たのか。闇の樽職人がいるんでしょう。とにかく、ようやくエールができたけど、まだ酒場に提供はしないよ。酒の供給は衣服の供給と合わせて行うぜ。では、衣服の生産を始めていこう。まずは原料となるリネン作りからだな。雨をリネンに加工するために、織工の作業場を建設するよ。麦芽製造所の隣に建設指示を出しておくぜ。風車も近くにあるし、図らずとも農産物の加工施設がまとまる形になったね。建物が完成してから織工の働きぶりを確認したのだが、屋内にこもっての仕事だからよくわからなかったぜ。それよりも、問題の染料はどうするのさ？染料は交易所で輸入することにしたぜ。価格は1個で銀貨14枚もするが、インメンリウスの資金は2000を超えているので余裕で購入できる。知らない間にかなりの額が溜まっていたんだね。これも余剰資源を地道に輸出していった成果だぜ。これで衣服の生産のめどが立ったね。お、見てみろよ霊夢。職工のアンナさんがリネンを運んでいるぜ。ちゃんと生産ができているようで何よりだ。このリネンが仕立て屋に供給されれば、いよいよ服の生産が始まるね。ところが、生産されたリネンは露店に並ぶことになったぜ。なんで？どうやら領民は我々の生産計画などお構いなしで、早い者勝ちの精神で動いているようだ。リネンの在庫がたったの1個になってしまった。これじゃあ需要を満たすのは無理だよ。うん？待て霊夢。よく見ると皮がたくさん余っているじゃないか。これもしかしたら靴の生産ならできるんじゃないか？確かに、靴でも需要は満たせたね。皮は皮のまま市場に供給しているから加工したくないと思っていたが、100個以上余っているなら使っても問題ないだろう。というわけで、住宅を一つ、靴修理屋にアップグレードしたよ。問題は靴の原料が皮だけで足りるかってことだな。靴の原料はどこにも書いてないからわからないんだよね。靴職人に任命されたジェイコブさん一家を見ると、倉庫から革を持ち出しているね。きっと家の工房に持ち帰っているんだろう。その後、靴修理屋となった自宅でジェイコブさんが作業を始めたよ。
工房に閉じこもって靴を生産している、ということは革だけでよかったわけだな。これで衣服の需要はクリアできそうだね。しばらくして領民の要望を確認したら、衣類の項目をクリアできていたぜ。一時はどうなることかと思ったけど、これで一安心だ。あとは酒場を稼働させれば生活区画のレベルを上げられるぜ。早速酒場に従業員を配属するよ。あ、記念すべき最初のお客さんがやってきたね。雪が積もったベンチに躊躇なく腰を乗せた。そうまでして酒が飲みたいのか。酒飲みの情熱はこんなものじゃ止められないってね。ともかく、これで生活区画のさらなるレベルアップが可能になったな。よし、今日はまあ祝いとしてパーッと騒ぐとしよう。ま、苦労したんだしそれも悪くないな。インメンリウスのこれからの飛躍を願って乾杯だ。ご視聴ありがとうございました。グッドボタンとチャンネル登録、よろしくお願いします。